豊臣秀吉の妻、成田海。海姫とは、武士の名家、成田家に生まれた長女で、東国一の美女と言われたほど、美しい美貌に加え、男だったら、天下に名を残していたと言われるほどの女武将である。海姫の勇敢なエピソードとして、城を攻められた際に敵将軍、勝利の暁には、我の妻にしてやろうと言われるが、冷静に弓矢で喉をつけ、敵兵を撃退させたという話がある。また、家臣たちからの裏切りで、義母を殺された際には、たった数十人の兵と共に、裏切り者たちを次々と捕らえ、反撃したのである。この話を聞いた豊臣秀吉は、海姫を大変気に入り、側室に迎えたのである。その後の話は、明確な資料が残されておらず、謎に包まれている。次回、スパルタの過酷な試練とは。次回の動画もお楽しみに。